はい、どうも、白熊先生です。今日はですね、ロンドンブーツ1号2号の論文の田村淳さんがですね、なんとですね、この度自身がやっているラジオ番組ニュースクラブの方でですね、このギャラ、まあこのラジオをやっていることによって支払われるギャラの割合、ね、何割が吉本に行って何割が自分に行ってるかっていう正確な値を今後発表していくっていうことですね、なんとですね、言い出したんですね。はい。まあ、ですね、まあ最近のですね、吉本の騒動の中で、ね、吉本っていうのは1対9だって言われてるけど、実際はね、岡本社長は55だとか64だとかっていう嘘をついたみたいな件で、まあ芸人さんとね、吉本興業の中がぐちゃぐちゃしてるわけなんですけども、そのあたりについてですね、淳さんは前からずっとですね、ちゃんとね、割合を出してほしいってことをずっと会社に訴えかけたんですね。で、それが今回ね、まあ その願いが今回叶ったわけなんですけども、どういう流れでこういうことになったのか、そしてそこからわかる吉本興業のずさんさってことについて、まあいろいろ話していきたいと思います。はい。まあそもそもですね、淳さんっていうのは前からそのね、芸人とその吉本の間で契約書をちゃんと交わして、そしてその契約書にのっとって、まあ例えば1個の仕事からそのね、その仕事を依頼したところから吉本にまずいくら払われて、そのいくら払われたものを何対何で分けた結果、会社にこれだけ行って自分にこれだけ行ったかってことをちゃんと明確にしてほしいってことをずっと訴えてたんですね。うん。まあ当然ですけども、世の中にある芸能事務所、お笑いも含めて、そういうね、モデルとかいろいろと、まあ俳優女優がいるところも含めて、全てはちゃんとそれがなってる明細にちゃんと書いてるらしいんですね。未だに書いてないのは吉本興業くらいなんですよ。うん。だからこそ、まあ知らない間に、いわゆるね、ピンハネじゃないですけど、めちゃくちゃね、まあ不当な割合で、ね、9-1みたいな感じで取られすぎちゃうみたいなことが起きてたわけなんですね。うん。要はその割合をばらすと芸人さんたちから不満が出るからこそ隠してたんじゃないのみたいなね、自分たちが異常に取っていけるっていう状況を維持するためにやってたんじゃないの、あと単にめんどくさくてね、ね、変わらなくていいみたいなね、本当にあぐらをかいてずっとそんなことしたんじゃないのかみたいな、そういう話もいっぱい出てきてるわけなんですね、今回のごたごとで。で、その淳さんは前々からですね、それはおかしいってことをね、ずっと訴えてたかけてるらしいんですね。まあ言ってみたらマネージャーだったり吉本の社員さんとかに、でそのことを訴えかけたとしても、ね、やっぱり契約書をちゃんと結びましょうじゃないとおかしいですよってことを言ったとしても、その社員さんとかね、吉本の上の人たちっていうのは、いや吉本っていうのは100年前からずっとそうだったからっていう、もうわけわかんないよね。はい。いや100年前からそうだったからって、じゃあ今もなんでやんなきゃいけないんだって話ですからね。もうわけわからない理屈で、まあ丸め込まれたというか、全然話を聞いてくれなかったらしいんですね。うん。で、その結果ですね、淳さんは2年前についに行動を起こすんですね。それは何かっていうとですね、労働基準監察、監督署ですね。はい。労働基準監督署っていうところにですね、なんとわざわざ行って今の現状を訴えかけたらしいんですね。ここ、そちらから注意してほしい、変えてほしいみたいなことをね、言いに行ったらしいんですよ。その労働基準監督署っていうところにですね。ただですね、それが、まあ言ってみたら門前払いと言いますか、全然ね、状況が改善しなかったらしいんですね。うん。で、どうしたもんかって2年前から、まあ、行動を起こしたにもかかわらず、何も変わらない、どうしようと思ってたんですよ。で、そんな中ですね、今回の吉本興業の騒動が起きたんですね。うん。で、騒動が起きた結果、まあ、もともとは宮迫さんたちのですね、闇営業問題からだったんですけど、それからどんどん派生していって、今の吉本のこういうですね、ずさんな部分がどんどん目に見えてきたわけですよ。すると何が起きたかっていうと、これだけ問題がでかくなった結果、公正取引委員会というところがですね、問題視し始めたんですね、これについて。うん。で、そのことについて吉本にですね、まあ忠告というか、要は突き出したわけですよ。公正取引委員会が動いて。そしたらですね、吉本は何をしたかというと、いきなりね、わかりました、契約書作りますって言い出したらしいんですね。うん。今まで散々ね、もう社員さん、論文の淳さんがね、変えてくれって言っても、100年前から吉本はこうだからって言ったのが、公正取引委員会が動いたら、もうすぐさま態度を変えて、はい、変えますっていうふうに言い出しましたと。うん。で、その結果、淳さんはこれをですね、ツイッター等でもすごい喜んで、やっと変わりますみたいな感じで喜んで、その結果、その先ほど言ったね、一番最初に言ったそのニュースですね、ニュースクラブっていうですね、まあ、ラジオ番組の中でもうこの結果分かるようになったから、配分はここで発表してきますっていうことを言い出したわけなんですね。ちゃんと要は55とか64になってるかってことをですね、ちゃんと言おうっていうふうにしたらしいんですね。うん。まあ、淳さんの行動力はやっぱりすごいなとは思いますよね、この話から。はい。そしてですね、これによって分かるその吉本のずさんさって何かっていうと、結局吉本興業っていうのは芸人ファーストだ、俺たちは家族だみたいなことを一番言ってたわけじゃないですか。俺たちは家族であり、芸人って、吉本興業っていうのは芸人あってのものだから、芸人さんのことを一番に考えてやるって言ったわけなんですね。うん。にもかかわらず、こういうふうに、まあ、淳さんはこうやってですね、ちゃんと行動に前々から起こしてましたけど、ただ、淳さん以外の芸人さんもみんな思ってたことなんですね、これは。うん。ちゃんと配分をね、明らかにしてほしいと。これはみんな思ってたことなんですよ。まあ、淳さんがね、めちゃくちゃ行動力が人よりあるってだけで、みんな思いはあったわけなんですね。うん。つまり、その芸人ファーストだって言ってるくせに、ね、全然芸人の思いを優先して動いて
でくれなかったってことなんですよ。にもかかわらず今回ですね、公正取引委員会が動き出した瞬間に急にですね、手のひら返して、はい、わかりました、契約書作りますって言い出したわけですよ。これじゃあ芸人ファーストじゃなくて公正取引委員会ファーストじゃないのって話なんですよね。うん、このあたりがですね、やっぱり吉本興業の今回の一連の流れからもわかるように、まあ、ずさんかつ本当ですね、行き当たりばったりというか、その場その場でなんとかね、自分たちの体裁を取り繕うことしか考えてないっていうのが目に見えてわかりますよね。まあ、岡本社長もですね、会見もそうだったわけじゃないですか。とにかく丸く収めてごまかそう、この場だけでも乗り切ろうって感じがすごかったわけじゃないですか。それが今回のですね、この公正取引委員会が動いた結果、契約書ができるっていう風になった流れからもすごくわかるなという風にね、思ったお話でした。はい、そんなわけですね、この話にちょっとも共感してくださった方、よかったら高評価、チャンネル登録お願いします。どうもありがとうございました。